はい、短期決戦です。1月17日8時25分です。競馬予想していきましょう。日経新春杯と京成杯。でだね。とりあえず日経新春杯からね、メインレースから。これがね、ちょっと待って、紙書くかな。一応紙に書こう。紙に書かないと考えがまとまらないからね。2021年1月17日、日経新春杯。なんだっけ。G2、15時35分、2200メートルハンデ、4歳制。中京11レース。2200。4歳ハンデ。で、ダイワギャグニーがいいって言ってたよ。ダイワギャグニー。ダイワギャグニー。ダイワギャグニーね。G2 だからね。サリオス。サリオスどうだっけ？サリオスに三馬身差だよ。サリオスに三馬身差？それで勝てんの？サトノソルタス。忙しいよ。サイレントポケット。4番。バレるよ。バレるよ。ベロックス。ベロックスじゃねえ、これ。10番。アドマヤビルゴ。アドマヤビルゴ来るかな、これな。クラージュゲリア。レイホーロマンス。レイホーロマンスとか来ないんじゃないの？こんなもんだな。1、3、4、7、9、10、10、11。9、10、11。ダイワギャグに、サトノソルタスいるか？サトノソルタスいらないな。金胡椒、サートルナーリア。サートルナーリア強いよ。サートルナーリア強いよ。あ、こいつ強い。もしかして。サトノソルタス。日本人人口の何パーセントくらい競馬する人いるんだろいや、相当じゃないの。何パーセントだろう。バレリオ、ベロックス、アドマイヤビルゴ、クラージュゲリエ、レイホールマンス、湘南行くぞ。湘南ユーザー入れてないの。15番、レイフォーロマンスって来るのか、これ。競馬パチンコ FX と言われますが、競馬だけは技術介入しても勝てません。アドマイルギは強いけどな。どうしてもアドマイヤビルゴになっちゃうんだけどな、これな。アドマイヤビルゴ4着か。
ダイワギャグニーで行くかな。1から。馬単で。3、4、7、9、10、11、14。かな。そうだね。で、京成杯は？京成杯、中山11レース。京成杯、15時45分、2000メートル、3歳オープン。タイムトゥーヘブン。2番人気、タイムトゥーヘブン。1番、2番、3番、あり得るんじゃないの？三連複1番、2番、3番。あ、ありそう。タイムトゥヘブン。体操。グラティアス。グラティアスじゃねえ、これ。グラティアスから、3からだな。3。単勝。3231。またなんだ。ボイスメテオール。テンバーガー。56。6。バイスメテオール。ブラックロータス。アクセル。プラチナトレジャー。ディテクター。3から馬単で、1、2、5、6、8、9、10。あ、多すぎるな。1、2、3、4、5、6、7、7点。1、2、3、4、5、6、7点。うん、これでいいかな。3400円だ。うわ、競馬で3400円使うぐらいだったら株買った方がいいわ。以上です。はい、ご視聴ありがとうございました。これで終わります。